耐えろエイトロックス、耐えるのだ。自由はいずれ訪れる。死ぬがいい、ケイル。真の力に目覚める時など来ないと知りながらな。臆病なる魂、忌々しい存在。貴様をほふるのが楽しみだ、ティーム。うわぁ！今日、我が行いは暗きものになる。それでも俺は、かつての誇りが命ずるままに進むのだ。俺の名を聞き、嘆くがいい。希望すら、壊してやる。夢という名の明かりを、俺はすべて消そう。我こそは闇なれば。こんな無能が同類だなどと認めん。美しき星の輝き、たなびく神。タリック、その体踏みにじってくれる。貴様が神髄だなどと虫唾が走る。デマーシアデマーシアだろうが何だろうが切り裂いてやる。世界の終焉を告げる者からは逃れられん。で、怒っているのかトリンダメア。俺に狩られる肉の塊の分際で。俺はダーキン。俺は不死身だ。同類がこうも弱いとはな、ラースト。俺を早くも落胆させたな。うわっ！稲妻リスだと？ありがたくその愉快な死に様を楽しませてもらおう。うわっ！血を我らの生産とするのだ！輪廻を拒否したとき、この剣の真の音を聞くだろう。迎えに来てやったぞ、パンテオン。マスターイーカ、貴様の偉大さを称えてやるとしよう。武器が大したことないから、なおさらな。俺は、死なない。奴らの絶叫は我が心を癒す。夕暮れの虫の音のように。ムンド、貴様は愛されてなどいない。さあ、審判の時だ。マスタリーか、大したもんだ。次は己の器の小ささに気づいたらどうだ。明かりよ、子供騙しなど俺には聞かん。息の根を止めてやる。戦だ、エイトロックス。我らの誇りを汚されてはならん。俺たちを苦しめた者に立ち向かい、毒を吐き続けてやるのだ。俺たちは獣へと貶められた。薄汚い血と貧弱な体の肉の塊に。見よ！世界の終焉を告げる者の姿を！貴様、自分に自信がないと見える。いやモルガナ、貴様にはヘドが出る。束縛された肉体の汚れにまみれて死ぬがいい。世界を終わらせる？たかが弓の分際で？イラオイ、俺はやがて貴様の神をも葬る術を学ぶだろう。奴らの手足をもぎ、愛する者を葬り、その生きる意志を奪ってくれる。そうだ、それこそが俺の存在する意味なのだ。父なるオーン、
炎と火事場の神か。俺はエイトロックス。俺は神殺しだ。俺は深淵か。それとも深淵を覗いたものなのか。おのが苦しみ、世界に分け与えてくれる。来い、俺と戦え。真が貴様を待っているぞ。貴様の部族は葬った。さあ、仲間のもとへ送ってやろう。樹木の精よ、その体を薪にして、貴様の森を焼き尽くしてやろう。俺を敵と呼ぶ者をこそ、歓迎してやる。来い、儚き者どもよ。俺はここにいるぞ。待っているぞ、トリンダメア。来るがいい、復讐を果たしに。貴様の過ちを教えてやろう、ケイル。貴様に超越者たる資格はない。虫けらに食わせてやる価値すらな。パンテオン、地面を這い回り、再び踏み潰されたいか？トロールの王だと？ならば玉座を守ってみせよ、トロールの王よ。決闘と行こうか。名を残したくば、戦え！俺を封印したトガの代償、必ず奴らに払わせる。すべてを奪い、世界の終焉を告げるものとなるのだ。我が闇は生まれたのではない。この牢獄で鍛え上げられたのだ。ほう、影の戦士だと？早く大人になれ。貴様の手足を引きちぎり、魂を引きずり出してやる。鳥だと？鳥にぶら下がって俺に挑むと？来い。我に挑め、愚か者よ。その心臓をつかみ出し、死に様を見届けてやる。我が暗き野望の糧となったことを理解した者の絶望が、その目に現れる様をな。おお、殺戮よ。俺は剣、最も高貴な武器だ。なのにラースト、貴様本気か？理解できぬ。農家の納屋にでも封印されていたのか？暴力は、俺を縛る鎖を忘れさせてくれる。俺は数多の星に触れ、幾千もの輝かしい太陽を見た。その美しさに目をくらませられた以上、我が目的が暗き者になるのもやむなしよ。監獄に戻れ、バルス。自らの価値のなさを思い知ったか。俺が歌うのは貴様らが死んだ時だけだ。俺はダーキン。貴様らの神々すら俺を恐れる。石像だと？石も骨も砕けることに変わりはない。来い。この呪われた体の歌を聴け。二人の若造と弓だと？バルス、一体何のつもりだ？そうだ、サイオン。俺は不死の存在すら葬る。俺は万物に終わりをもたらすのだ。上妙の者どもを俺と同じ姿に変えてやる。破滅が貴様を呼んでいるぞ。こううるさい奴め、貴様の存在自体が迷惑なのだ。隣のそいつと一緒に葬ってやろう。俺を殺せると思ったか？奴らが愛と希望、神々を
生きる喜びを称えると言うなら、俺はその歌声を黙らせてやろう。かつて我らには別の名があった。今はダーキンと呼ばれるがな。見上げた勇気だな、ダリウス。次は、絶望を知れ。図が高いぞ、虫けらども。世界の終焉を告げる者の前に、ひれ伏すのだ。この呪われた姿、この粗雑で劣化する肉体。なんと忌まわしいのだ。俺に続け、破壊の限りを尽くすのだ。これが、貴様への裁きだ。奴らは俺を悪と呼ぶだろう。さあ、俺に憎悪を向けるがいい。再び、そして永遠に。パンテオンよ、俺は今や武器そのものだ。切られながら確かめるがいい。天を引きずり下ろし、貴様らの邪悪さをさらけ出してやる。まあ、今日じゃなくてもいいが、愚か者として死すがいい。カマ、大釜だと？何を狩るつもりだ？麦か米か？貴様に悲痛をくれてやるわ。うわっ。地にひれ伏すことも、道具にされることも認めん。俺は落ちたる者なれど、この暗き姿のままに世界を作り変えてくれる。土地とは何だ？この死んだネズミは俺がそこにいるのが気に食わなかったのか？かつて俺はボイドに立ち向かったものだ。今は喜んで受け入れるがな。そう、シュリーマの滅亡は必然だったのだ、ナサス。貴様の死のようにな。我が心に宿る闇は、この世のあらゆる影よりも暗くて深い。この体が生き続ける限り、俺は奴らに罰を下し続ける。神々も上妙の者も、等しく死ぬがいい。これが報いだ。かつて俺は大義のために戦い、静寂に立ち向かおうと叫び声を上げた。光として闇に対峙した。だが今、俺は新たな主に仕えている。忘却という名のな。かつて完璧であった我が姿も、今や醜く歪んでしまった。下品な素材で作り変えられてしまったのだ。だが、この醜き肉塊こそ、我が殺意にはふさわしい。やはり貴様か、トリックスター。俺を封印する術を奴らに渡すとは、貴様をこの世から抹殺してやる、何千回でも。モルガナよ、自らこの世界に留まることを選ぶというのか？ならば、地に這いつくばるがいい。奴らの肉を引きちぎり、その魂を砕いてやる。奴らの夢を、この手で葬るのだ。俺が求めるただ一つの平穏、それは死だ。臆病な獣め、貴様の仕掛けもキノコも小賢しいわ。俺は神々すら葬るものだ、司祭よ。さあ戦いを続けよう。すべてが静止するその時まで。讃えよ守護者を、讃えよタリックを、讃えよ神獣。まずその髪を切れ、うっとし。
奴らの悲鳴など馬の稲鳴きと変わらん。鞭打たれ、心を折られ、靴輪をかませられるのを待っているのだ。笑うことも、笑いながらとどめを刺すこともできるぞ。足をハサミに？なるほど、馬鹿げた組み合わせはいろいろ見てきたが。まあよい、行くぞ。深海に戻れ。来い、見せてやろう。闇というものをな。木の分際で俺に挑むだと？よかろう。仮想の薪は貴様自身から取ってやる。落ちたものだ。かつて神だった俺が。今や、囚われの身だなど。この苦しみ、貴様も味わえ。この身を歩め。奴らに向かって歩め。俺たちは恐怖の種をまき、命を刈り取らねばならん。奴らに後悔させるのだ。自由であることを。パンテオン、自分が高貴な存在だとでも思っているのか？来い、裏切り者。来い、獣者め。わざわざ技量を示す必要などない。一目瞭然だからな。虐殺こそが我が生き様。いつまでも自由でいられると思うなよ、トリックスター。代償を払わせてやる。この世界が終わるまで。本物の宝をくれてやろう。死という名の宝をな。そうだ。かかってこい。未来永劫を何度でも葬ってやる。トリンダメアよ、俺の剣に切られながら同胞たちの断末魔を思い出すがいい。時は来た。世界の終焉を告げる者が降臨する。貴様らにくれてやろう、勝利を。聞け、虫らども、世界の終焉を告げる者が来たぞ。マスター、いいか、褒めてやろう。かわいそうに褒められたことがないのだろう。愚かな神がここにもいたか。だが終わりは訪れる。それが不死鳥であってもな。トリンダメア、俺の次の器にしてやってもいいと思ったが、その価値もなかったな。生命が存在し続ける限り、時が意味を持つ限り、俺の役目は終わん。ふっ、俺は、決して、死なんのだ。どんな獣でさえ、一切の情けを忘れるほどたけりはしない。俺は情けを知らん。よって、獣ではないわけだ。俺はまあ悪魔みたいなもんだが、結構切れやすいんだぜ。何しろ剣だからな。俺を殺せる者などおらん。この戦い、楽しませてもらおう。ナサス、賢いならば己の運命もわかるだろう。俺が貴様に死をもたらすと。そのガラクタで俺に挑むか。不思議な奴だな、ランブル。うわ、うわ、うわ、うわ。俺を滅ぼすことなどできん。戦場へと進むのだ。俺は肉を削ぎ、この身に殺戮をまとう。
虐殺の中に俺の苦しみを沈めるのだ。憎悪となれ、神秘の刀か、マスターシェン。試してみるか。貴様の現実など俺が砕いてやる。俺の後に残るのは虚無の静寂のみ。俺は世界の終焉を告げるものだ。俺に近づこうというのか、カイサよ。近づけるとでも思っているのか、愚かな。さあ来い、始めようではないか。岩の化け物め、どこが首だ？頭が切り落とせんではないか。で、はぁ！ターノンが俺に神髄をよこしたか。覚悟しろ、パンテオン。貴様が望んだものすべて、俺が終わらせてやる。愚か者に神髄の力を与えた結果がこれだ。口を慎め！貴様は世界の終焉を告げる者の前にいるのだ。うわ！ガレンよ、叫べ、出回しやと。俺に国ごとひねり潰される前にな。ヨリック、貴様にくれてやるのは死ではない。貴様には忘却がふさわしいだろう。パンテオン！貴様の神聖など、俺が叩き潰す！その理想を骨抜きにし、記憶すら踏み潰してくれるわ！俺こそが破滅だ！レッダー！レネクトン、貴様はその狂気の中に俺の苦しみを知っている。ならば貴様の苦しみは俺が終わらせてやろう。ヨーホーガンプランク、ヨーホー。パンテオン、叫ぶがいい、友情を。吠えるがいい、同胞との絆とやらを。再生と終わりなき命の輪、そして鳥の死骸。もっと素早いのかと思っていたぞ、フィオラ。貴様の背骨を叩き折るのがこんなにもたやすいとは。不死身とは何か、見せてやる。光をかき消し、とこしえの闇を生み出すのだ。世界の終焉を告げるものとなる覚悟、ここに見せよう。戦え！そして俺と共に死の世界へ来い。死ぬがいい、シェン。黄昏の瞳は光を失ったのだ。どんな愚かな計画のもとに貴様のような女が作られたのだ、カミール。愚か者によって作られた不良品だ。俺は従わぬ。決して休まぬ。俺は万物に終わりをもたらすのだ。少しは静かになるだろう。天界よ、重なり合う無限の空よ、お前たちはどこへ行ったのだ。かつて俺は死を願った。それが今は死を与える方だ。俺もまたボイドの汚れに侵されたのかは知らんが、だが少なくとも愚かな選択はしておらん。斧がよく似合っていたぞ、ダリウス。馬鹿者にでも使えるからな。貴様の名は知っているぞ、フィオラ。この決闘、貴様に勝ち目はない。俺は貴様に似ているのか、化け物よ。まさか未来の俺の姿ではあるまい。そうなのか。話し方もわからんか。は、来い。闇の何たるかを教えてやる。進め、復讐のために。沈めろ、
この世界を血の海に。虫けらが俺を殺せるとでも思ったか。見るがいい、我が呪いを。万人どもは慈悲を求めて俺を崇める。ならば俺は死をくれてやる。へっ、いやー、戻ったぞ。今俺は世界の終焉を告げるものとなった。ノーチラス、貴様の崇高な志とやらには感心するぞ。俺と戦え、本当の死を見せてやる。切り刻むのだ、エイトロックス。頭を潰し、あばらを砕き、魂を引きずり出せ。今こそ俺たちの復讐を遂げる時だ。村も町も全ての肉を滅ぼしてやる。俺が不浄なる神として君臨するその日まで。蘇れ、復活しろ。そうすれば再び殺せるからな。おう、ひざまずけ、上妙の者よ。その首を身から切り離してくれる。トインダメア、これが貴様の運命なのだ。うわっ、俺はエイトロックス、世界の終焉を告げるものだ。サイオン、貴様は生きるために戦った。だが立っているのは俺だ。実に愉快だな。奴らを血の海に沈めてやる。来い！貴様の運命を見せてやる。殺戮、我が思考の喜びよ。上妙の者どもよ、貴様たちは俺が裁く。ご立派なことだ。マスタリーの中のマスタリーとさえ言えよう。はあ、俺はこんな間抜けと戦うのか。ダーキンの名前には規則があるのだが、貴様は仲間外れだな。リーベン、せいぜい踊るんだな。そんな砕けた剣で俺に勝てると思うか。奴らは俺を敗北者と囚人と侮った。だが俺は屈してはおらん。虐殺とは崇高なるものだ。俺は牢獄の中のカゴに囚われている。だがこの醜い姿のおかげで目的を忘れずに済む。この静寂を求めていたのだ。俺はエイトロックス、崇高なる抽象的存在なんだけど、まあ見た目はただの剣だよね。あんたは？オーン、貴様には落胆させられた。他の神と同じようにな。俺は貶められ、終わりなき命の奴隷となり果てた。ならば俺は、奴らの破滅を糧とする獣となろう。そして我が不浄なる誕生を思い知らせてやるのだ。生ける者すべてを終わらせてやる。リーヴェン、その姿、貴様の剣と同じだな。砕けて価値もない。ここの世界も悪くないよね。まあ壊すんだけどさ、俺が悪いね。ヴァルス、俺たちダーキンの名前に規則があるのは知ってただろう。お前昔からだけど、そういう協調性のないところ直せよな。俺は死を求めて進む。それが己のものであればいいと願いながらな。ふっかー！うわーっかー！変化をもたらすものよ！次に死ぬのは貴様だ！ああ！
俺は死ねん。すべての命が滅ぶまでは。俺は忘却。俺は破壊。そして、破滅だ。そこにいるな、パンテオン！人の体に宿る寄生虫め！貴様をそこから引きずり出し、体もろとも葬り去ってやる！我が意志は、死すら超越する！俺のことは神殺しと呼ぶがいい。その醜い姿、切って切って切って肉塊に変えてくれる！マルファイトよ、俺は山をほふることもできる。脳なしの大岩ごときに何ができる？殺戮と憎悪、そう、俺は世界の終焉を告げるものだ！トリックスターめ、貴様の存在ごとこの世界から消し去ってくれる。俺は貴様の敵ではない。俺は万物の敵なのだ。世界の終焉を告げる者、その姿を見るがいい。俺は汚れた偽りの命、偽りの自由、我が身を捧げようとした大義に対する裏切りの果てに生まれた存在よ。この刃が見えるか？貴様を待つのは死だ。その壊れた姿こそ貴様の過ちの証よ。ははははははは。価値ある器だな、貴様は。来い、ジャックス。もう、ジョーはそうだ、トリンダメア。俺こそが貴様の苦しみの源だ。俺に報復の一撃を食らわせてみるがいい。殺せると思ったか、この俺を。万物に死を！世界の終焉を告げる者が貴様らの相手だ！俺は王ではない、神でもない。俺は、遥かに悪しき存在だ。俺と戦うだと？いいだろう、見せてやる。本物の地獄をな。我こそは、神殺しだ。祈るがいい、愚か者。貴様の前に立つはダーキンだ。鉄砲にオレンジだと？何の冗談だ。さあ来い、戦え、そして死ね。この身には善の欠片も残ってはいない。それは奪われた、盗まれた。俺は今や生命の敵なのだ。上妙の者へ、俺からの贈り物だ。